昔から私は目立つことがあまり得意ではなかった。もともと活発な方でもなかったし、引っ込み思案で人見知り。外で遊ぶより室内でおとなしくしている方が性に合っていた。いつの頃からか絵を描くことが好きになっていたし、絵心があったらしい。私が描いた絵はいつもどこかに飾られたり、賞を取ったりしていた。誰かに喜んでもらえることが嬉しくて、私は絵を描き続けた。中学時代、将来の夢は漫画家になることだった。当時友達の少なかった私に、アニメや漫画は勇気をくれた。そして友情を教えてくれた。ページを開くたびに様々な感情が現れる。現実では成し得ないその感覚に、私は魅了されていった。私も自分の作品を作りたい。自分の漫画を誰かに楽しいと言ってもらいたい。作品だけでも多くの人に愛されたい。いつしか私はそう思うようになった。高校生になってより一層夢への憧れが膨らんでいた。その頃にはアルバイトをして漫画を描くためのペンやトーンを買い漁ったし、いくつもの出版社に作品を送り続けた。けれど現実はそう甘くない。どんなに応募してみても私の作品が出版社の目に留まることはなかった。あれから10年。なんとなく大学まで卒業したけれど、夢を諦めきれずにいた私。卒業後もなんとか漫画家になりたいと、派遣として働きながら、黙々と作品作りに励んでいた。けれど、最近になって本当にこのままでいいのかと不安を感じるようになっていた。現実問題、今は実家に暮らしているので、ある程度の生活費は抑えられる。だからこうして派遣でも食べていけるけれど、親はいつまでも生きているわけじゃない。いつしか一人で生きなければいけないとなった時に、今の給料面や雇用では心もとない。年齢も30歳を目前にしている。このまま夢にすがりつくより、現実を見据えた方がいいのかもしれない。そう考えた私は、意を決して、とある会社の面接を受けることにした。嘘、受かってる。数日後、漫画家の夢を諦めるのであれば、それに携わる仕事がしたい。その思いを胸に、大手出版社の面接に応募した私。一次試験は書類選考だったけれど、無事に通過したことが知らされた。喜びに震え、本当にこれが現実なのか疑うほどだった。最終選考は3日後の会社での面接。これに合格すれば、憧れの業界で働くことができるのだ。たくさんのプロの作品に触れることができる。期待に胸を躍らせている矢先、とある事態が起きた。面接の前日。その日は休日だというのに、朝からとても慌ただしかった。林家にサイレンを鳴らした救急車が到着。部屋の窓から覗いてみると、おろおろと不安げな表情で救急隊に話をする春代さんの姿が見える。春代さんは隣に住むおばあさんで、人当たりがよく頻繁に話をする仲だ。担架で運ばれているのは一人息子の明さん。私の父とあまり年齢は変わらないくらいだけれど、いつも仕事をしながら足の不自由な
春代さんのお世話をしている。大丈夫ですか？数時間後、病院から一人タクシーで帰宅した春代さんに家の前で話しかけた。春代さんは力なく笑ってみせた後、そっと口を開く。仕事と私の面倒を見て疲れてしまったのかもしれないね。しばらく入院するみたいで、私も足が悪いから一人で生活するのはなかなか大変だけど、そうも言ってられないからね。思いのほか容体がよろしくないと感じた私は、春代さんの小さな背中を見て胸が苦しくなった。私には祖父母と呼ばれる存在がもうこの世にはいない。生前誰よりも私の絵を褒めてくれた祖母。優しくていつも私の味方でいてくれた。そんな祖母に春代さんはそっくりだった。数年前、隣に越してきた頃、穏やかで人懐っこい姿に亡くなった祖母を重ねていた。私にとって春代さんはただの隣人なんかじゃない。もし祖母がまだ現世にいるのなら何でもしてあげたいと思う。その気持ちを春代さんにぶつけるのは迷惑だろうか。明さんが戻るまで私がお世話に行きましょうか。私の申し出に春代さんはとても驚いていた。ダメよ、そんな若い方の手を煩わせるなんて。慌てて私に遠慮しながら困り顔をする春代さんに、私は自分から前のめりに説得を試みた。私がお手伝いしたいんです。させてください。その勢いに圧倒されたのか、私の気持ちを汲み取ってくれたのか、最後まで少し戸惑いながらも、春代さんはよろしくと頭を下げてくれた。こうして春代さんをお世話する生活が始まった。派遣の仕事は理由を言って契約時間を少し短縮してもらい、家に帰る前に必ず春代さんの家により家事や食事作りをこなす。初めのうちは申し訳なさそうにしていた春代さんも、今では私が家に来るのを心待ちにしてくれているらしい。まるで本当の孫娘になった気分で嬉しかった。翔子ちゃんは将来漫画家さんになりたいの？お世話を始めてからしばらく経った後、不意に春代さんが私に問いかけた。きっと母と話でもして私のことを聞いたのだろう。私は無理やり笑顔を作ってみせた。今まではそうだったんですけど、もう今は諦めてて。それでも編集者になりたいと思って面接受けようとしていたんですけど、いろいろあって諦めちゃいました。まさか春代さんのお世話を始めたから面接に行かなかったなんて言えない。編集者になることに憧れているけれど、昨日の今日で思いついたような薄っぺらいもの。それより普段から優しくしてくれている春代さんや明さんに恩返しをしたいと思った。だからこの選択に後悔はない。私の顔を見て春代さんは少しだけ寂しそうに笑った。それから1年の月日が流れた。明さんは数ヶ月の入院で元気を取り戻し、以前と変わらない日常生活を過ごすことができている。明さんが戻ったことで、私が春代さんをお世話することはなくなったけれど、今まで以上に私たちの関係性は深まっていた。勤務体制も元に戻して、私は再び派遣社員として淡々と事務作業をこなす日々。何かを期待していたわけではないけれど、誰かのためにやることもなくなり、私は自分の今後の目標を失い、ぼーっとしていた。
そんな時、ふと目に飛び込んできた出版社の広告。1年前、春代さんのお世話をするために諦めた面接のことを思い出した。もしもう一度チャンスがあるなら、ちゃんと最後までやってみたい。自分の気持ちが再燃したことに気づいた私は、もう一度履歴書を手に取った。記入した履歴書と一緒に、去年面接に行けなかった理由をやんわりと書いたメモを同封し、私は返事があることを祈り続けた。もしここで落ちてしまうのなら、きっと縁がなかったと諦めるしかない。けれど、自分のできることはやっておきたい。全力でぶつかって初めて諦めがつくものだと思うから。それから数日、待てど暮らせど返事は来ない。きっと書類選考の時点で落ちたに違いない。そう自分でも分かっていた。けれど、万が一でもあるのならチャンスをつかみたい。藁にもすがる思いで私は出版社に電話をかけた。採用担当の方とお話がしたいのですが。受付に取り次ぎを頼み、電話を担当者に代わってもらう間、私はずっと震えていた。ずうずうしいと思われるかもしれないけれど、自分のやってきたことを何かの形にしたい。そう思わずにはいられなかった。池田翔子さん？ああ、確かに履歴書送られてきてますね。採用担当者の田中さんに電話が変わり、私は一連の話を彼に伝えた。確かに履歴書は会社に送られているようだ。ほっと胸をなで下ろしたのもつかの間、届いているのに連絡がないというのは不採用だったのだろうかと不安になってくる。履歴書見たけど、特にパッとした経歴もないしな。なんなら去年、面接もすっぽかしてるじゃない。田中さんは明らかにめんどくさそうな声色で私に対応している。確かに書類選考で落とされているのならただの迷惑なやつだ。私は自分のやっていることが急に恥ずかしくなった。一応理由はお伝えして面接は辞退しているんです。今回の書類にもその旨は添えておいたのですが。それでも引くことができなくなった私は、なんとか気持ちを口にしようと必死になっていた。ずいぶんずうずうしいね君。採用したら何か即戦力になるわけ？バカにしたような笑いを含ませて田中さんは言った。それまで必死になっていた私も現実を突きつけられて返す言葉がない。確かに私には何の武器もない。行動力だけは人一倍あるつもりでいたけれど、私は自分で行動するだけで何の武器も持ち合わせていない。その現実が私の胸に重くのしかかった。いるんだよね、たまに。自分の力を過信しすぎてるやつ。本当にどうしようもない。別に住んでるところが近いわけでもないし、むしろこんだけ離れた距離なら都心に出てくるの大変なんじゃないの？都内在住っていうのギリギリ許されないようなところだよね。無言の私に畳みかけるように田中さんは関係のない話でまで私のことを嘲笑う。確かに都内からは少し離れた郊外に住んでいるけれど、言うほど田舎でもないし、電車に乗ればすぐに都内に出られる。それなのにここまでバカにされる理由は何なのだろうか。この年まで派遣で働いてるんでしょ？うちで採用なんか絶対しないよ。もっと小さい会社だったら拾ってくれるかもしれないけどね。去年もなんかの手違いでしょ？簡単に手違いだと自分のことを否定されたことに私は涙があふれた。
こんなにも情熱を持って取り組んできたことをよく知りもしない人に簡単に否定されてしまう。それは私が生きていたこれまでの時間をすべて無駄だと否定されているように感じた。震えそうになる声を必死で抑えながら受話器を耳から離せないでいる私。それを察したかのように田中さんは鼻で笑った。田舎もんはその辺で芋でも作っとけや。とにかくうちではもう君を採用しないからかけてこないで。とどめの一言を浴びせられそうになったその時、突然受話器の後ろが騒がしくなる。しばらくすると焦ったような田中さんの声が聞こえた。どうやら誰かと話をしているようだ。しばらくすると焦った様子で田中さんではない男性の声が聞こえてきた。もしもし、君が池田翔子さんか？静かに返事をした私に声の主は少し安堵したかのように声色を変えた。なぜもっと早く連絡してこなかったんだ。とりあえずうちの会社に来てくれないか？できるだけ早く。さっきまでお払い箱のような扱いを受けていた私は状況が理解できない。とにかく早急に会社まで来てほしいと言われた私は翌日会社を訪れることにした。やっと来てくれた。待っていたよ。会社に着くなり通されたのは社長室。私は人生最大の緊張感を抱えてその部屋に足を踏み入れた。部屋の中には弾けるような笑顔で私を迎え入れる社長大林さんの姿があった。すまなかった。私の伝達不足で失礼な態度をとってしまって。書類選考で落ちたことは田中さんの話からしても確実なはず。そんな私がなぜ社長室に通されたのだろう。私は素直に疑問を口にした。どうして最終面接も受けていない私がここに呼ばれたのでしょうか。動揺を隠しきれない私に大林さんはふっと笑みをこぼす。そして一枚の手紙を差し出した。差出人は春代さん。私は驚いてその手紙に目を通した。これ。それには私のことが綴られていた。春代さんのお世話をしているとき、ここの面接を放棄したことをあえて口にしなかったけれど、きっと母から耳にしたのだろう。春代さんは自分のために夢を諦めてくれたけなげな思いに報いたいと大林さんに手紙を送っていたのだ。実は春代さんは昔ここに勤めていた敏腕編集長なんだよ。私は思わず大きな声を上げた。あんな穏やかなおばあさんが昔はバリバリのキャリアウーマンだったなんて。予期せぬ出来事に私の頭はすっかり真っ白になった。彼女は私の先輩でよく世話になった。前社長と結婚して会社を辞めてからもちょくちょく連絡を取り合っていてね。旦那さんが亡くなり、そのタイミングで家を引っ越して静かに暮らしていたんだけれど、不思議な縁で君と出会ったようだ。春代さんが数年前隣に越してきた時、旦那さんの話を少しだけ耳にしたことがある。仕事ばかりで忙しそうにしていたけれど、その姿が何より好きだったと目を細めて話してくれた。春代さんが私の夢を自分のことのように応援してくれていた理由はこれだったんだ。わざわざこうして手紙を書いて私を助けようとしてくれた。その優しさが何より温かかった。春代さん。手紙を胸の前でそっと抱きしめた私に
大林さんは言った。うちで働いてくれないか？春代さんの見込んだ人間なんだ。きっと情熱があるに違いない。そう言って、大林さんは私に手を差し出した。その右手をぎゅっと握りながら、私は涙ながらに大きくうなずいたのだった。1ヶ月後、春代さんのおかげで、私は夢だった出版社で編集者としての新たなスタートを切った。今までの生活とは一変して、毎日が忙しいけれど、とても充実感であふれている。私の採用を担当した田中さんは、不適切な対応が露呈したことにより、大林社長直々に新しい部署へと左遷命令が出たらしい。私は彼と直接関わることなく仕事に励んでいる。今度こそ新しい夢を力いっぱい追いかけたい。再スタートを切った私を春代さんは穏やかに見守ってくれている。